どうも、岡田氏です。ということでね、質問コーナーのアンサー動画、その2行きたいと思います。じゃあ早速なんですけども、続きですね。さっきの10時の動画アップしてすぐになりますね。レッドウィングのソールボロボロになったらっていうご質問をいただいたんですが、僕はね、今までね、レッドウィングいろいろ5、6足履いてきたんですけども、そこまでね、履いたことがないんですけども、交換とかできるらしいので交換してもいいのかなとか思います。せっかくね足の形に馴染んだ革っていうことで交換もありじゃないかなと思います。続きまして、編集は iPhone っていうことなんですけど、僕ね今撮ってるのが iPhone 7 Plus なんですけども、基本的に全て iPhone 7 Plus で動画撮ってで編集とか管理すべて1台でこなしてますね。でこっちね iPhone 7もあるんですけども、これは基本的にタイムラプスで使ったりしてますね。基本的にはだから iPhone 7 Plus で動画の方撮ってます。そろそろね、10S 購入したいかなと思います。続きまして、服の雰囲気変わったけどなんでという。そうですね、僕ね結構飽き性で半年1年長くても2年周期で結構洋服の好みって変わるので、その影響あるんじゃないかなと思います。まだまだね僕は多分ねどんどん服装変化していくんじゃないかなと思っております。ゴルフから乗り換えてよかったビートルのことですね。僕はねゴルフ7から、ビートルに乗り換えてもう2、3ヶ月経つんですけども、またねまず比べる比較対象するものではないかもしれないんですけども、やっぱりね今まで乗ったことがなかった車、一度乗ってみたかったビートルに乗られるってことは非常にね楽しいしワクワクしてね運転できるので良かったかなと思っております。あとねうちの奥さんもビートルだったら運転してくれるので非常にそのあたりもね良かったなと思っております。続きまして、 H&M は着ないのということなんですけども、なんかね僕 H&M がどうってわけじゃないんですが、やっぱ商品のクオリティ的にはやっぱり GU とかユニクロ非常にやっぱりいいと思いますので、どちらかって言ったら GU とか価格帯でいくと来ちゃうかなっていうような雰囲気ですね。ちなみにこのねサーマルも GU でございます。続きましては、車関係ですね。ビートルはドレスアップするっていうことなんですけども、結構ねビートルのエクスクルーシブに今乗っているんですけども、ホイールも18インチで内装もレザーシートで出来上がってるような気がするので、もし仮にするんであれば、プチカスタムもそうだけども車高を下げるぐらいかな。でもね車高を下げすぎたらいろんなところにね非常に行きづらくなった、前のね車もあったので、そのあたりも含めてとりあえずあのまま乗ろうかなと思ってます。続きまして、人生のバイブルは？バイブルってなんだろうかと思ってたんですけども、何なんですかね。でもねやっぱりバイブルか当たってるかどうかわかんないけども、楽しく過ごすことが一番だなってねこの年になってやっと気づけてたので、もっとね5年10年前からね今の生き方選べてたらまた人生変わったんじゃないかなと、考え方がね今と同じような感じだったら変わったんじゃないかなとは思います。何でもねやっぱ楽しくね生きた方がやっぱりそれなりに人生のプラスになっていくんじゃないかなっていうような気がしますよね。続きまして、ネットでの買い物の仕方ポイントとかっていうことなんですけども、僕やっぱりねZOZO タウンもそうだし、ヤフオク、やっぱヤフーショッピングも、下関にいる土地柄基本的にこうお店ショップっていうのがないので、やっぱりオンラインでの購入多いですよね。ただオンラインで購入すると、こう例えばヤフーショッピングとかで購入するポイントのね還元が非常にね、多くて、僕しかもヤフーカードをね愛用してるので T ポイントがむちゃくちゃ貯まる、そこがねいいんじゃないかなと思って、オンラインでの何質問が分からなくなってきた、喋りすぎて、ネットでの買い物の仕方っていう感じかなと思います。続きまして、視聴者様からの言葉で一番嬉しかった言葉、僕はねいろんな言葉ね落ち込んだ時もねやっぱりあったんですけども、やっぱりコメントいただけるってことが僕非常にやっぱりありがたいし、僕やっぱおしゃべり好きなのでコメントでもねお話できるじゃないですか。そこがやっぱり僕一番嬉しかった言葉っていうか、やっぱり毎日のコメントがやっぱり一番僕幸せに思いますね。続きまして、身長と足のサイズということなんですけども、身長171センチで、足のサイズね実寸はね26センチ台だと思うんですけども、僕足の形がね甲高なので
幅が狭かったりとかすると足がすぐ痛くなっちゃうので、スニーカーのサイズでいくと基本28センチになります。奥さんをもっと写してほしいですということで、まあ、本人がいいって言ったら撮ろうかな。まあでも最近 Vlog とかの動画では結構写ってると思うので、まあ、沖縄旅行の動画はまあ出演してくれるかなとは思います。はい、続きましてですね、場所を変えてきました。外でね、のんびりという感じです。続いては座右の銘。座右の銘って何だろうか、あんまりね、そのあたり決まってないし、あ、僕はこれだっていうのは全くないんですけども、やっぱりこう全然座右の銘ではないんですけども、何事もね、楽しくすることで人生変わったので、いかに自分がね、まあ、結局何でも自分でまいた種なので、そこをね、どういう風に収穫するかなんじゃないかなと僕は思います。続いてユニクロアレキサンダー1発表されましたねということで、ヒートテックコレクションむちゃくちゃ楽しみですね。僕ね、ヒートテック2年に1回変えてるんですけども、今回今年2年に1回の年でございます。非常に楽しみ。どういったね、デザインなのかなと思いつつ、発売されたら買おうと思います。続いて動画の編集方法はということなんですけども、今ね iPhone 7 Plus のアウトカメラで撮って、横に Apple Watch つけて、まあ、自分のね、どういう風な感じで映ってるか確認しながら動画撮ってるんですけども、僕はね iPhone 7 Plus で動画撮って、その中 iPhone の中にアプリが iMovie っていうアプリがあるんですけども、そちらで編集してアップロード、すべてね iPhone 1台で YouTube の方を撮られるので、僕一番ね自分のやり方としてはまあベストかなと思っております。続きましてユニクロ U、ベージュのパンツかな、ベージュパンツに合うコーデをもっと見せてほしいということで、ベージュアイテムね、たくさん買って、まあたくさんではないか、パンツだとか、あのフリースむちゃくちゃ良かった、僕大好きですね。まあ、そのあたりもまた秋コーデみたいな感じ、秋冬コーデみたいな感じでまたね徐々に出てくると思いますので、そのあたり見ていただければ幸いでございます。続いてストレス発散法やイライラの対処法、これね話し始めると非常に長くなりそうなんですけども、まずねストレス発散法なんだろうか、僕はやっぱりね動画今すごく楽しんで、これがストレス発散法っちゃ発散法なのかなと思いますね。あとイライラの対処法というのは、まずね僕昔からやってたのが、もしイラッときたら、まあ、その場からまずちょっと一瞬でもね、逃げるってわけじゃないんですけど、その場から離れることをおすすめしたいですね。あとはねもういかにこう自分の時間を作ってイライラしないように、ストレス溜めないようにするっていうのが重要かなと思います。だから喜怒哀楽は必要なんじゃないかなと思います。続きましてユニクロ GU のおすすめアイテム動画はとても参考になりますということで、まあね、あの好きなものをねこれからも買って動画の方アップしていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。おすすめのリュックはまたねアウトドア系のブランドが非常に気になってますね。いろいろねブランドあると思うんですけども、またね、その中でいいものがあったら購入していきたいと思います。一番欲しいスニーカーは毎回ねナイキのアプリで買えてない、なんだっけ、オフホワイトコラボのナイキのスニーカー、何か欲しいですね。続いて車ですね、ビートルのホイールは何ということなんですけども、一応純正のホイールを履かせて18インチなので、名前とかはなんかあるのかな。あのねビートルはとりあえずこう全体的なシルエットフォルムが完成してるので、あのままね、ホイールも変えることなく乗り続けると思います。続きまして、なんかブランドがちょっと分かんなかったんですけども、なんとかとダナーのブーツだったらどっちがいいですかっていうことだったんですけども、僕は、ね、ダナーのブーツだったら昔ねマウンテンライトとダナーライトを履いてたので、僕でもね雰囲気的にダナーライトの方が好きでしたね。はい、ということでね、一応ね質問コーナーのこのねアンサー動画ということで第2部に分けてですね動画の方させていただきましたが、いかがでしたでしょうか。まあね、いつも通り僕コメントで返信するのが結構ねこうリアルタイムでね皆さんとお話できてるような感じで非常に楽しいので、まあ、質問コーナーも僕やっぱりおしゃべり好きなのでですね、こういう感じで、まあ、いろんな場所とか、まあ、時間帯によってね全然違うような今回動画の撮影方法になったんですけども、それもね僕楽しみの一つだったので、まあね最後ちょっと外に出てね動画撮ってみましたけども、
まあ、これからもですね、どんどんコメントいただいたら、やっぱりね、もう1対1の会話じゃないんですけども、そのあたりをね、楽しめたら、僕はね、最高にね、YouTube の世界もっともっと広がって、皆さんとね、こう、輪がね、どんどん大きくなって楽しめたらいいんじゃないかなと思います。という形で、今日は終わりにしたいと思います。では本日もご視聴ありがとうございました。もしよろしければぜひチャンネル登録お願いいたします。あと Twitter、Instagram、ウェアもやってますので、よろしければチェックしてみてください。以上、かつよしでした。ではまた見てください。最後の質問でございます。 YouTube を始めるきっかけはということでご質問いただいてまして、そうだな、これね、話すとまた長くなっちゃうんですけども、生活、日常生活の記録としてですね、まあ日記にするのもブログにするのもあれ、まあ苦手なので、まあこういうふうにおしゃべり好きなので、喋ることによって、まあいろんな経験、まあどっかに行ったりだとか何か買ったりっていうような記録的な感じで、始めたのが YouTube。これがね、でもね、本当にね、大正解だと僕思ってて、いろんな人に出会えたりとか、もう今まで経験できなかったことをできるようになったりだとか、本当いろいろな興味を持ち始めた。これがね、本当にもう大正解。YouTube 始めて本当に良かったなと思います。ということで、YouTube を始めるきっかけはということで、が最後の質問でございました。